マブラブオルタネイティブ、前回の続きからプレイしていきましょう。さて、3時間の短い時間ですけど、ここに戻ってきたと、元の世界に戻ってきたというところからですね。優子先生は信じてくれたけど、あとは街を見て回って帰るのみって感じだね。部活をやってるやつはあまりいないな。そっか、この時期はそろそろテスト期間だっけ。つまんねえ。いや、人がいないんだからこれでよかったんだな。下手な干渉のしようもないしさ。人の生活の匂いがする。柊木町に人が住んでいる。ここに住んでること、この町で、この日本で、この地球で生きることがどれだけ幸せなことか、誰も気づいていない。ただただ流されるままに毎日を過ごしている。いい悪いじゃねえんだよな。これがこの世界での人の生き方なんだ。世界なんて大げさなことを考えるまでもない。日本の外に目を向ければ、そこには戦争という現実も存在する。人間同士の殺し合いだ。でもこの日常を本物にするために一体誰が何をしてるんだろう。今日付のおばちゃんやあのばあさん、向こうの世界の人たちと違って、この世界の日本では奪われていないもの。この世界の人たちは奪われる前にどうにかすることができるかもしれない状況にいる。でも何もしてない。政府の役人や自衛隊とか、そういう連中に任せきりなんだ。自分たちで勝ち取ろうとしていない。与えられたものに寄りかかって、いや、寄りかかることにすら気づかずに自己主張ばかりしている。義務や責任を全うしないで権利を先に主張する。俺だってそうだった。平和や安全が無条件に保障されていると、いや、それ以前にそんなこと考えもしなかった。けど全員がそうじゃないことは分かってる。あっちの世界と比べられるわけがない。それは分かってる。でも今ベータが、いや、人間でもいい、この国を攻めてきたらどうする。平和や安全、それどころか人権とかの常識を保障している今のシステムなんて、あっという間に崩壊するぞ。こんな日常なんかもう二度と体験することはできなくなるんですよ。大切なもんを勝ち取っていくことの大切さを甘く見ている。良くも悪くもあっちの世界の奴らの方がその大切さは分かってる。タケルちゃん、うわ、ベータを相手に人間同士の足を引っ張りをしながらも分かってる。はあ、タケルちゃん、もっと素直に感激すればいいのによ。俺も相当感化されたな。タケルちゃん、私の話を聞いて。うわ、何度も呼んでるのに無視するタケルちゃんが悪いんだよ。会っちゃったな。どうすんだろう。スミカ。そうだよ。あの、スミカだ。クソ、スミカが目の前にやがる。どうしたの？俺はスミカと。もう失礼だよ、ぼーっとしてさ。ああ、抱きしめたい。そうだな、本当に久しぶりに会ったんだもんな。
何それ、面白くないよ。お思い切り抱きしめたい。また面白くないよ。でもそれ以上言ったらブツよ。何がそれによって起きるかわからないんだ。どうしたの？なんか元気ないね。抑えろ、我慢しろ。本来なら接触を持つことすら避けなきゃならないはずなんだ。でも会話くらいなら。そうか、普通逆じゃないかな。やっちまった。どうしてだ？どうしてって、まあいいよ。はい、タケルちゃん、荷物持って。おい、だけどやめたくない。ちなみにメニューは秘密だよ。どうしても知りたければ教えてあげてもいいけど。キャベツ？あ、そうだ、スミカが晩飯を作りに来てくれたんだっけ。ひき肉もあるな。ロールキャベツだ。食った食ったよ。キャベツと肉そぼろのコンソメスープイタリアン。タケルちゃん、本当につまらないけど大丈夫？あのな、あっちの世界に旅立っちゃった。ドキッとするようなこと言うな。旅だってねえよ、脅かすなよ。でもなんか変だよ。じゃあその辺に落ちてるものでも拾って食べた？なことするか。いったー、自業自得だ。このノリ、住処とはずっとこんなんばっかで。やべえ、俺泣きそうになってるよ。そうだよな、これぐらいじゃ多分効かないんだよな。あれ、レバー効かね。お腹に鉄板でも入れた？効かぬのだ。なんか変だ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 。うるさい。だったら責任取ってね。そうだな、前向きに考えてやろう。え？なんだよ。なんでもない。あのさ、スミカ。なに？タケルちゃん？いや、なんでもない。それ最低だよ。言い出したら最後まで言ってよ。今は言えない。いや、言わない。ダメだ、なんとかして切り上げなきゃ。はい、続き。だからなんでもないって。どうしよう。私にも言えないこと？そうだよ。本当に？そんなことないよね。ある。頼むからそんな目で見ないでくれ。そんなじっと見てもダメ。くそ、もうダメだ。なあ、もうわかったよ。なんか変だよ、タケルちゃん。そうだよ、変だな。ああ、変だ。それで、話は？俺さ、最近別の世界にいることが多くてさ。はあ？向こうの世界じゃ、軍隊の訓練とかやってたな。熱はないね。スミカの手がひんやりしてる。小さい手だ。スミカの、こんなでも本当は女の子らしいスミカの手。
メイヤとかさ、委員長とかもそこでは一緒なんだぜ。あーして。はい、あーって声出す。あー。うん。喉も腫れてないね。宇宙人と戦ってるところでさ、俺もその一人なんだ。脈も正常っと。けどな、なんでか知らないけど、お前だけいねえんだわ。どこも。うん。ちゃんと私が見えてるね。あれ？泣いてるの？あくびだ、あくび。あくびするのは私だよ。本当に大丈夫？なんでお前だけいねえんだろうな。なんでだろうな。タケルちゃん、またゲームの話してる。やりすぎると現実と区別つかなくなるよ。ほどほどにしなよ。なんでお前がいないんだろうな。違うって。カスミはいるのにお前はいない。もういいよ。それが辛いよ。なんだよ、悲しいよ。せっかく二人なのに。ごめんな。タケルちゃん。スミカ、ごめんな。今度は何？どうしたの？そうだ、俺ちょっとやるとこ思い出した。荷物は？ごめん、持ってやれない。もう本当にごめん。ちゃんと晩ご飯までには帰ってきてね。ああ、ゲームセンターに行くんじゃないよね？違う。仕方ないな。この世界の俺は帰るからね。じゃあ荷物。お前の手、無茶する割には綺麗だよな。じゃあな。あ、タケルちゃん。もう時間がない。今回はこれで限界だ。でも会えた。スミカに会えた。そして思い出した。スミカ、いつか俺は必ず戻ってくるから。やっぱり俺の世界はここからだ。ここだから。俺はこの世界に戻る未来を俺の手で勝ち取るから。と。あれ？ああ、帰ってきたんだ。やっとこの忘れたり思い出したりする感覚にも慣れてきたわね。お疲れ様。久しぶりに帰省できたみたいね。なんかやっぱあっちの優子先生見てからこっちの優子先生見るとあれだな、やっぱギャップすごいな。たった3時間で随分とまあ剣が取れちゃって。不思議な感覚だ。ついさっきまで俺はスミカのことで頭がいっぱいだったのに、今はこっちに戻ってこれてほっとしている。あ、かすみ、意志を強く持てなんて言われても気持ちの振り幅をなくすのは難しい。強く望めば叶うって言ったって、そのことだけを思い続けるなんてできるのか。で、どうだった？あ、はい、物は確かに渡してきました。3日後にはできるそうです。向こうの日付ちゃんと聞いてきたんでしょうね。そりゃもちろん。あ、かすみ、分かってますと。はかすみ、昨日まではほんの数秒だったのに今日は3時間弱。さすがね。先生、これは一体どういうことですか？何が？何がって。今日は大丈夫って言ってたのに。なんだか昨日より顔色悪いし、まるで死んだかのようにぐったりしてるし。まさか息してないなんてことは、ない。よかった。昨日も、今も、なんでこの実験をすると霞が倒れるんですか？とりあえず、ヤシルをソファーに寝かせてちょうだい。理論を回収してからの方がいいと思ったけど、まあいずれは社の力についても説明しなきゃいけないし。霞の力って？この実験、いえ
オルタネイティブ4の完遂には、ヤシロの存在は不可欠なのよ。どうしてですか？先生？そろそろ教えておいた方が、やりやすいかもね。それってどういう？まあ、いいから聞きなさい。オルタネイティブ計画の目的は、ベータとのコミュニケーション方法を模索するというものだった。ああ、そういうことなんだ、オルタネイティブって。1966年にスタートしたオルタネイティブ1は、諜報活動や和平交渉など、あらゆる目的を達成する必要に迫られた結果招集されたのよ。動物学者、言語学者から数学者、各国情報機関の暗号解読チームまで投入して、ベータの言語、コミュニケーションの手段を解析しようと試みたの。まあ4まで言ってるからこれダメだったんだろうな。ベータとコミュニケーションって、彼らは太陽系外から飛来した可能性が高いわ。少なくとも惑星間航行技術を保有している。それだけの知性の持ち主が相手なのよ。コミュニケーションを取ってその意図を探ろうとするのは当たり前の反応でしょ。それでオルタネイティブ1はどうなったんですか？失敗したわ。失敗？そう、ベータの言語を解明するどころか、そもそも言語が存在するのかも謎のまま、計画は暗礁に乗り上げて破棄されたの。それを受けて1968年にスタートしたオルタネイティブ2は、ベータを捕獲し、その生態を研究解明することで彼らとの直接的なコミュニケーションを図ろうとする計画だったわ。研究って？その生態を把握するために彼らの肉体に対するありとあらゆる調査と分析が行われたわ。思いつく限りの方法でね。それで何が分かったんですか？どんな生き物も特定の環境下で生きるための特徴が備わっている。でも彼らにそんな常識は通用しなかった。火星や月といった生物に敵対的で過酷な環境下でも活動できる並外れた適応能力。現在確認されている数種のベータには種を同定するための特徴は一切発見できず、各個体には消化器官や生殖器にあたるものも確認できなかった。そんなデタラメな数種類の生物が高度な科学技術を持つ社会を形成して地球圏に侵攻してきたという事実は、人類を戦慄させるに十分だったってわけ。天文学的な予算とサンプル捕獲のために莫大な犠牲を払った結果分かったことは、ベータが炭素生命体であるということだけ。1973年、ベータの地球来襲をきっかけに計画は第3段階へ移行。彼らが社会を形成し人類に対し組織的な行動をとっている以上、そこには必ず思考や意志があるはずだという前提で計画された半ばやけくそなプラン。やけくそね。やけくそ？ベータの思考リーディングを目的とし、ソビエト科学アカデミーを母体に開始された人工 ESP 発現体の研究、それがオルタネイティブ3よ。思考リーディングを目的とした人工 ESP 発現体？要するに、解剖してもわからない、話もできない、なら彼らの心を読んでしまおうということよ。まあ賢いのかな、それは。テレパシーとかそういうもんですか？どういうものを想像しているかわからないけど、頭の中にある思考を絵として感情を色で読み取る能力、それがリーディング。ああ、黙っていても会話ができるとかそういうやつじゃ。そこまで直接的だったらいいんだけど、読み取った絵や色を言葉に翻訳するのはその ESP 発言体の仕事。ほう。話を戻すわよ。はい、すいません。もともとソビエトではそっち方面の研究が国家プロジェクトとして進んでいてね、数世代にわたって計画的に ESP 発現体同士を結婚させて、より強力な発現体を発生させてきたのよ。なんだ、意味あり、霞がそうってこと？オルタネイティブ3では、その中でもリーディング特性の高い発現体を選んで、子供を産ませていったんですね。
そんなまだるっこしいことやるわけないでしょ。まただ、まだかすみを見た。人工受精で大量生産し、遺伝子操作で特性を強化していったのよ。まさか。先生、まさか。そう、八代かすみはそうやって作り出された命のうちの一つよ。まあまあ普通ではないんだろうなと思ってたけど、でもその割にさ、いろいろ読み取る力がある割にすごいコミュニケーション下手だよね、かすみん。一旦ここで区切ろうか。それではご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。